それは何、料理集？うん、それはみりん。やったやん、昨日。チーズにベーキングやばい、取りに、畑取りに行って。うん。から。茹でて。さらして。それから始めて。うん。うん、今度が唐辛子の時やるわ。どれだけ辛いだ。それむせ込むなよ、また食べて。かなり辛い。あ、そう。うん、うん、これ3つ目だ。うん、あ、うどれぐらいですか。ちょっと硬いね、これ。ちょっと硬いぐらいが美味しくない。そうだね、頭で送ってね。うん、今日のおむすびどうやったの。美味しかったよ。さあ、これで朝スイッチ入れる。うん、あ、置くんや、朝まで。え、そ、水入れたまま置くんや。そうよ。ほんで、あ、これ、あの、自動的に入るんやろけんの。え、そうやって一日、前の日から染み込ませとったら美味しい？
味変わる、美味しいかね。それはそう、いや、そん、うん、すごいね、それ。お父さん、こんなのがあった。面白いよね、これ。うん、それでかいね。え？でかいね、それ。これはもう本当に怒らせたら絶対自分の感情が高ぶった時に、うん、向いたってこれ向けんよ。湯かけんでもそんな向けるんや。日光に当てたり、木のそばでやる。うん。これは天女をはぐたはんどくの。うん。取るのが面白いよね。いや、食べるのは美味しいけよ。まあ、これも一時や。うん。これ、高知の人だけが食べだったんですけど、最近は。あの、北海道にいっぱいイタズリがあるけど、あれ食べれんのやってね。いや、北海道はないって。ほんなら、これ見たのもなれなに？知らん。そう。いっぱい、いたずりに見えたのあるよ。いや、ここ、ここいたずりどっさりやろう思ったの。これちょっと硬い。それは何、取ってからずっと日光に当てとったわけ？室内へ置いとったっけ、ハゲる動画の。見てよ、蓋を開けて。こっちは見るみたいな、そこに。どう、うん。水がだいぶなくなってきた。見よってよ。音は気持ちいいね、折った時の。折った時の音は気持ちいいね。そうなん？そう思わん？これね、ほんとに、うん、気持ちを落ち着けて挟んで挟んで、うん、言うこと聞かん。お色が開いてごらんや、あんた失礼な。それ見なさいよ。うん。水だいぶ減ってきた。混ぜる？うん。まあちょっとある。